花嫁姿見られなくて残念だったな。水神討伐の準備随分と慎重だったね。軍動かすの結構大変？いらん心配だ。まあ異国出身の人間なんてって頭固いのもいるからね。ルナフレーナ様には会えた。いや、あの人も食わせ者だな。適当なこと言って、何にせよお兄様としては討伐を急ぎたいだろうけど、俺神話に詳しくてね。海だ。なんかこういう船で旅してみたかったんだよね。インソムニアにいたらなかなかこういう機会はねえからな。どこまで行っても見える水平線、なんかすごいよね。神秘。オルティシエまではたっぷり時間があるからな。好きなだけ感動したらいい。船が着いたら他の国なんだよね。ああ、なんだか不思議な気分だな。やっと当初の目的地に着くってわけだ。苦労したよな。だが着いて終わりじゃない。今度は水神なんだっけ。どんな性格の神様なんだろうな。神話では気性が荒いとされているが、相手がどうでもやんねえと。ルナフレーナ様も頑張ってくれてるんだもんね。再会楽しみでしょ、ルナ。うん、まあ無事かどうか確認しねえと。ああ、まずはそこからだな。帝国領だってのがちと心配だ。心配って、ルナフレーナ様。ルシス襲撃の目的の一つは指輪だ。相手がルナフレーナ様とはいえ、あの国がどんな手に出るかわからない。指輪がなきゃクリスタルもただの石だからな。ああ、そっか。でもなんで指輪はルナフレーナ様。状況から考えると、王都で陛下が託されたんだろうと思う。ずっと指輪を守りながらオルティシエにか。水神の方も大事だけどな。まずは会って解放してやんねえと。そういえば帝国軍のレイブスだが、あ、彼の腕が義手だったのを覚えているか。ああ覚えてる。王都襲撃の中で失ったそうだ。だが同時に何か得意な力を手にしたという。力だとすりゃ相当なもんだな。いきなりテネブライ人が将軍に抜擢されてんだ。力って言ったら正直人とは思えないほどだった。カンナギの一族だからかと思ったけど。それもなくはねえだろう。だが確かに尋常じゃなかった。あいつにも何かあったってこと。そしてこれはあくまで噂だが、奴は今陛下の剣を携えているらしい。親父の？そいつはどういう意味だ。王様のお墓と同じってこと？わからない。だが王家の力と関連はなさそうだ。何より使っている様子はないと。うん、力を手にした割には最小に頭が上がらねえし、その陰で敵の形見を大事に持ち歩く。どういうつもりなんだろう。水神のところにもやっぱり帝国は来るよね。可能性は大いにある。奴らが巨神を襲ったのは六神の力がノクタへ渡るのを防ぐためだ。あの時は先に着いたんだよね。案内があって。あいつどう動くんだろうな。最初の目的はわからない。レイブスと会った時も俺たちを見逃してくれたけど。なんかムカついたけどな。結果として助けられてる気はするが、言うほど善意でもねえって印象だ。また来るのかな。会いたくはないな。嫌ってるよね。不真面目なやつだからな。違うが、グラディオの言う通り彼には善意でという印象がない。手助けされる状況に陥るたび非難の目を向けられている気がするんだ。まあ言われれば。考えすぎじゃない？かもな。だが油断はできないと思って。まだつかないかな。
なんだ、飽きたのか。だって見渡す限り海しかないじゃん。さっき見渡す限り海ですげーとか言ってたのはどこの誰だ。親父の指輪はもうすぐ帰ってくんのか。ああ、オルティシエでもらう。よかったな、王家の誇りなんだっつってたぜ。あ、親父が王家の思いを背負うって覚悟がいる。重てえな、それを光栄に思うってよ。王になった顔ってのは写真でしか見てねえがな。陛下の即位式には出なかった。その頃には外にいたからな。でも呼ばれただろ。お前の親父だ、旅の最後に喧嘩別れしてんのさ。そうなの。だが連絡を取り合っていると。数年後に和解はしたさ。だが一度も顔は合わしてねえ。出向いてありゃよかったな。ま、今さらだな。レガリアは積んでるが、しばらくはオルティシエにいいんだろう。ああ、そうなると思う。うん、整備だけはしとくぜ。シドニーが見てたからな、大していじるところもねえだろうが。シドニーの腕認めてるんだね。まあ、ガキの頃から苦労した分成長したさ。え、苦労って。親御さんの喧嘩つらかったろうよ。親が死んだのは物事分かってからだからな。今じゃ能天気に見えんだろ。まあ明るくっていうか。ありゃ、本人の努力だ。オルティシエには何度か行ったことがあるのか。うん、行ったってな、一度。ただしばらく滞在した。どんな町。でけえ町だ。そんだけかよ。大田とはいろいろ違う。ざっくりしすぎ。異国の首都だからな、一言には絞れない違いがあるはずだ。いい経験になるだろうよ。だいぶ話し込んだが、そろそろオルティシエに着くんじゃないかな。ああ、もうすぐだ。天気が持ってよかったな。着いたらまずは宿を探そう。なんで難しい顔。いつものことだろ。まあ心配してんだろう。野宿でいいなら構わないが。宿じゃねえが、知り合いの店がある。おお、ウィスカムって。親父とも旅したやつだ。もしかして工場にあった写真に写ってた。そうだ、店は、メッシ屋だったか。まあ顔出してみな。ああ、で、なんてとこだ。なんつったっけな、マーゴ、そんな名前だ。まあ探してみな。昔話の一つでも聞けるだろう。水神を目覚めさせる儀式を行うことについては演説の中で説明すると政府を通じて発表がありました。電波入った。一時は死亡されたという情報も流れていたルナ・フレーナ様ですが、この演説で上院式の襲撃事件以来初めて公の場に姿を見せることとなります。ルナ・フレーナ様の演説らしい。おお、また世界が活気づくわ。ようやくお会いできそうだな。ああ。そこの船、通行証は？え、通行証？慌てんな、ちゃんとある。おり、ずいぶんと古いな。まあいい、行ってよし。あらかじめ準備は？してねえよ、30年前のだ。古いってのはそういうことか。まさか通るとはね。そんなもんなのか。
今度は入国審査？通行証だけじゃねえのか？おい待て、入国の目的は？シロ、任した。おい、俺に振んのか？ほれ、あの店だ。マーガに行くんだよ。聞いたことのない店だな。つまりあれか、裏の話か。では私に入国税として納めていただこう。額はこのくらいだな。なんで俺がこんな目に。おい、踏んだくられた分の金よこせ。さて、店を探すか。ウィスカムさんの店、マーゴだっけ？ああ、飲食店だと言っていたな。んじゃ、まずはそこか。た。の写真に写ってたってことはさ、陛下のご友人でもあるだろうな。ノクト、会ったことないの？ない。俺さ、この近くで撮りたい写真があるんだよね。じゃあ行ってみるか。うん、行こう。やめるかもって本当かな？彼女がだいぶ気になっているんだな。どっちなんだよ。え、何が？シドニーと。どっちって？ちょっと待って。案外真剣に悩むんだな。何味なんだろう。未だに帝国は魔導兵を生産している。言ってたね。何のためなんだろう。
しい楽しいゴンドラだ。ちょっと乗ってみるかい。どうも、帰り道もよろしくね。どうも、どこまで行くかい？もう夕方か。今日もいろいろありましたな。今日はがっつり食うぞ。それじゃ、また会おう。ようこそご一行様。さっき城から連絡があったよ。私はウィスカム・アルマ。ノクティス王子大きくなったな。おや、覚えてないか？小さかったもんな。またマーゴに首相。あの人も陛下のお友達なんだよね。この辺で撮ろうぜ。あー、暗くて撮影は無理だね。出直そう。ガイドにあったレストランに行かない？初めての来訪だろ。この街はどうだ？聞きたいことがあれば答えるよ。ここって帝国の属国なんだよな。そこまで警戒することはないよ。ただこの国は自治が認められてるだけだからな。帝国の人間もしょっちゅう出入りしてる。心得ておこう。確かに立場としては微妙だよ。何かするにも帝国の許可がいるはずだ。生きていたカンナギが街で演説するというし、政府は帝国をどうごまかしているやら。水準に変わった様子はねえか？港は穏やかなもんだよ。でも近く政府は神殿を開けるらしいね。儀式のためにか。ところが一方で食料や生活物資の備蓄に奔走しているそうだ。水神が暴れて町に被害が出ると思ってる？ならどうして儀式をさせるんだろうね。帝国軍はよく来るのか？町にも店にもよく来るよ。市民にとっちゃ彼らの姿は見慣れたもんだ。先日はレイブス将軍を見たって大騒ぎさ。レイブス？ルシスで巨神襲撃の騒ぎがあっただろう。
町じゃ次はここだろうって話で持ちきりだ。帝国は世界を征服するために神々を狙い始めたんだってね。カンナギが演説するって本当か？らしいね。ラジオでも連日流れてる。ルナフレーナ様はどこに？町にはいらっしゃるだろうけど、お見かけしてはいないよ。新聞や雑誌も所在には触れない。政府が厳しく情報を管理してるのかな。帝国の上層部が苦い顔して帰ってったなんて噂も聞くね。まあ何かあればこの店を頼ってくれ。あ、ありがとな。いらっしゃい。久々だな。有名人が来てるって聞いてね。へえ。お疲れのところ失礼するわ。私はカメリア・クラウストラ。ノクト、彼女はアコルドの首相だ。アコルド政府は今カンナギを保護しているんだけれど、帝国が身柄を引き渡せとうるさくてね。へえ。でもうちもタダで動くつもりはない。どう、取引をしない？ルシスの王様。答えは鑑定で聞くわ。邪魔したわね。わかりづらいだろう。だがあれでも意外と誠実な人間でね。そうなんですか？何にせよ船旅の疲れがあるだろう。町には宿もある。まず休んだらどうかな。そうするわ。首相は独立したがってるしね。この辺で撮ろうぜ。あー、暗くて撮影は無理だね。出直そう。軽くご飯食べよう。君は君の考えで動けばいい。だが準備は怠らず慎重を期して臨みなさい。町で困った時はいつでも店においで。いや、ゴンドラ乗ってかない？何食べる？
どうも、帰り道もよろしくね。あ、ノクト、これを見てみないか。どうした？ノクト、これ乗ってみたくない？ケンティアの？この先の厳しい戦いに備え、時を戻すことを望むなら叶えましょう。いらっしゃいませ。ネミ、どうする？首相のとこに行くの？ま、大して選択肢もねえからな。向かうにしても準備を整えよう。何が起こるかわからないからな。ああ、それからだ。買い物しなきゃ。どうも、どこまで行くかい？どうも、帰り道もよろしくね。そういえばグラディオがいなかった間、ちょっと困ってたことあったよ。おう、なんだ？火起こしがなかなか思い通りいかなかった。魔法でも使ったらよかったんじゃねえか。あれだと強すぎて話になんねえし。ふん、今度教えてやるよ。俺がずっといるとは限らねえからな。よく来てくれたわね。どうも。早速だけど。挨拶に出向いてくれて感謝するよ。ルシスの王がいらしてるとあればね。天守が何も教えてくれないものだから、ご本人をここにお呼びしたの。私が今知っているのは一応あなたが王だってことだけよ。あんたはカンナギを保護してると言ったな。あんたらにとっても危険じゃねえのか。あら、帝国との関係を気にしてくれるの？属国とあれば立場は弱いわ。彼女がどうなるかはあなたたち次第よ。こちらも質問させてもらえるかしら。
カンナギは水陣を起こして何をするの？ケージの準備だ。俺が水陣の力をもらう。それが聞きたかったわ。神が王に力を与える。でも簡単に受け渡されるものかしら。私はここで騒ぎが起きるのを心配しているの。ルシスでも巨神の一件があったわね。何が起きたか教えてくれる？巨神が王様に力をくれたんだよ。神話の通りということね。それを恐れてか帝国が軍を動かそうとしてるわ。つまり騒ぎは免れない。おそらく戦争になるでしょう。でも神様だろうと帝国だろうとうちで戦争されては困るわ。ま、町でやられたら大変だろうな。最悪に備えて市民の避難は必要ね。確かに必要だわ。ええ、でも計画はまだ未完成だからあなたたちを呼んだのよ。それじゃあ取引の話をさせてもらうわ。市民の避難に手を貸して。でなきゃ儀式はさせられない。仕方ねえな。協力するわ。素直ね。よかったわ。それならここで儀式をすることにも文句は言わない。あともう一つ、儀式以降の面倒は見られないわ。あなたたちで何とかしてちょうだい。ああ、任せてくれ。あとは自由にやる。ありがとう。悪いわね。飛空艇に立ち向かえる兵なんて世界を見回してもなかなかいないわ。取引については以上よ。市民の避難と帝国の相手、一通り条件は理解できたかしら。ああ、教頭の契約を結ぼう。教頭？言うわね。ええ、こちらもカンナギの保護に責任を持つわ。それとないとは思うけれど、私はアコルドの首相。市民に被害が及ぶならその時はカンナギも王も切る。わかった。首相として市民を守れ。父親に似てるわね。どうも。道は間違ってないと思うわ。首相、お時間です。市民の避難に必要な人員は3名。人選は任せる。帝国軍の情報を伝えておくわね。今回は飛空艇4隻、最大規模になるわよ。あなたと話ができてよかったわ。お互い全力で臨みましょう。ああ。面倒見らんないものは見ないよ。ああ、やけに正直に話してたじゃないか。若いなと思ってね。王様もカンナギも。レギスが死んでクリスタルも取られて、カンナギの前任がやられてからもう何年になる。帝国はこの十数年で
どんどんおかしくなってる。儀式の間の行動についてだが、水神を帝国軍の攻撃から守る必要がある。とはいえ王様も力をもらう前だからな。俺たち3人は避難誘導だしね。ああ、できるとしてもせいぜい水神の支援程度だ。ほう、支援と。敵は巨神の時と同じく水神の動きを封じに来る。あの時突き刺してたアンカ、もしあれを外せるならだいぶ有利になるだろう。なるほどな。だが無理はすんなよ。掲示ができなきゃ話にならねえからな。臨機応変に判断してくれ。ああ、わかった。何かあれば海の底に捨てるって話なら奴らも言うことを聞かざるを得ないからね。ちゃんと保管してあるわ。カンナギ本人より厳重なくらいよ。わかりました。では逆鉾は祭壇で受け取ります。ああ、帝国兵の監視がつくことをお忘れなく。はい。気分は悪いだろうけど儀式がしたいなら我慢することね。ありがとうございます。全部終わったら行動の制限はないし、うちで保護はできないわよ。分かっています。そろそろ時間ね。演説頑張ってちょうだい。そっちもな。もちろんだ。すげえ人、こんなに集まってんのか。皆さん、これから発する私のメッセージが全世界の皆さんに届くことを祈ってやみません。世界は今光を失いつつあります。このままでは世界は闇に覆い尽くされてしまうでしょう。闇は人の心に争いや悲しみを生むのです。ルシスで起きた悲劇、停戦協定を結べず多くの人々が命を失った、あの日の悲劇のように。ルーナ、でもどうかご安心ください。私たちには大いなる神々のご加護があります。闇を払い、星々の光をよみがえらせ、世界をお守りくださる神々の御力があるのです。私はここオルティシエに眠る荒ぶる水神リヴァイアさんの御力をお貸しいただくために参りました。私はこれから水神との対話の儀に臨みます。そして今ここにお約束します。カンナギの誇りにかけ、世界から闇を払い、失われた光を取り戻すこと。
こっちからも見えてる。揚陸艇に近づけそうな高台を目指せ。すぐにそっちの港に入ってくるぞ。ああ、そっちは頼んだ。うん、任しとけ。始まるんだね。我が名はルナ・フレーナ、カンナギの血を引く者、水神リヴァイアさんよ。王に聖石の力を迎えるため、どうか受けを。選ばれし王は星の闇を払う。それはお前も承知だ。人はその慈悲ゆえに神を崇め、神は人に慈悲を与えてこその神。
じゃあいいや、君が私がす。クリスタルを取り戻すよ。いあや来いよ、ノクティス様。
ノクティス様。ルーナ。ここにいらしたんですね。うん、ルーナも。もう一度お会いできるなんて思ってもみませんでした。え？どうして？私はもうカンナギの使命を終えたから。終わっても一緒にいられるでしょ。神々はノクティス様の力を認めました。そして指輪もあなたの手に戻ります。皆さんのところへ戻られたらテネブラエをお尋ねください。たくさんの花がノクティス様をお出迎えしますから。ルーナは？あなたが会いに来てくださったこと、私はそれだけで十分です。なんで？僕は死んでもルーナを助けたかったのに。もし心細くなってしまったら、私を思い出してください。これからは少しだけ離れた場所からあなたのことをお守りします。さようなら、ノクティス様。おはよう。二人に知らせてくる。少し時間がかかるが。怪我したのか？大規模な戦闘だった。仕方ないさ。ルーナは？亡くなられた。アンブラがそれを。
Thank you.